こんにちは、めぐです。はい、とうとう本日の動画アップするのが12月12日なんですけど、クリスマスまであとわずかっていうことで、男性の視聴者さんからかなりリクエストをいただいていた女性のおすすめクリスマスプレゼントのご紹介をしていきたいなと思っています。私なりにね、いろいろ選んでご紹介をさせていただくんですけど、プレゼントをもらう側としてやっぱり一番嬉しいことは、自分の好みを分かってくれてるなっていうことだったり、自分にぴったりのものをいろいろ考えて探してくれたんだなっていう、そういう気持ちの部分っていうのが一番やっぱり嬉しいかなと思っています。今回私がご紹介するのは、私だったらセンスあるなって思うプレゼントでしたり、女性がもらえたら喜びそうだなって思うプレゼントっていうのをチョイスしてみたんですけど、皆さんそれぞれ好みでしたりライフスタイルっていうのも違うと思うので、まあ一意見としてこうプレゼント選び迷ってる方などの参考になればいいなと思っています。プレゼントをね、渡す相手っていうのがこう彼女だったりお友達で、全然こう内容が違ってくるとは思うんですけど、今回はどっちかっていうと恋人に渡すとしたらっていう感じでチョイスさせてもらうアイテムのご紹介になります。はい、まずね、どういったものをもらえたら嬉しいかなって大まかにお伝えすると、恋人であったら、私でしたらこう身につけられるものでしたり、常に持ち歩けるものでしたり、あとはシーズン問わず使えるものっていうのがもらえたら嬉しいかなと思ってます。逆にお友達だと消耗品とかの方が受け取りやすいっていうのもあったりするのかなとは思うんですが、割とね、恋人であれば形として残るものっていうのが思い出にもなったりするので、すごくいいかなと思います。特に私がクリスマスプレゼントっぽいなってイメージしたのがアクセサリーなんですけど、日々身につけられたり、クリスマスにもらっても春夏だったりシーズン問わず使えたり、見た目もね、華やかだったりするので、すごくね、いいかなと思います。そんなアクセサリーのおすすめ紹介なんですけど、一つ目はちょうどね、私が冬だし、なんかゴールドのアクセサリーをちょっと新調したいなっていうのがあって購入したもので、すごくおすすめなので皆さんにもね、お見せしたいと思って、こちら千野さんの食パンなんですけど、じゃん、マリアブラックですね。マリアブラックとファッションブランド千野さんのコラボレーションのアクセサリーを購入してきました。千野さん好きで、お洋服とかも私物でたくさん持っててご紹介したりしていて、メンズのラインっていうのもあるので、男性の方もね、ご存知の方いるかもしれないんですけど、そちらのね、渋谷パルコの直営店で今こちらのコラボレーションアイテムを展開されてました。私が購入したのが、じゃん、こちらのイヤーカフになります。知ってるかな、こんな感じでゴールドの関連のような感じ。マリアブラックはデンマークのジュエリーブランドなんですけど、ラインナップのイメージとしては華奢な綺麗なアクセサリーっていうのが多いイメージなんですけど、こちらはファッションブランドの千野さんとコラボレーションしていて、ちょっといつもとは違った雰囲気のこういったね、武骨なテクスチャーに加工されているので、日々のワードローブ、カジュアルなお洋服とかにもすごく合わせやすいなと思ってこちらを購入しました。マリアブラックは六本木ヒルズのね、エストネーションに直営店があったり、ハイブランド、ラグジュアリーなイメージはあるかと思うんですけど、意外と価格がそんなに高すぎなくって、こちらも3連で18金メッキで、ボリュームもあるんですけど2万円プラスタックスで、シルバーだともう少しお安いですし、プレゼントにもちょうどいい価格帯かなと思います。あ、そうだ、今回ご紹介するアイテムっていうのが、インスタグラムで皆さんにどれぐらいの価格のプレゼントおすすめしてほしいですかっていう風に質問した際に、だいたい1万円から4万円ぐらいの価格
っていうのが多かったので、今回は、ね、なるべくそれぐらいの価格で選ばせていただいたんですけど、こちらのイヤーカフも2万円なので、割とね、ちょうどいいかな。こちらはね、多分ね、左で合ってたかなと思うんですけど、右でもつけれます。つけてみると、はい、こんな感じです。つけれてるかな？こうアクセントになりますね。華やか。今シルバーなんですけど、ちっちゃいピアスをしていて、そういったものと重ねてつけてもすごく素敵で、お家でつけてみたりしてるんですけど、全然時間が経っても痛くないし、重くないし、使いやすさっていうのもあります。他にもね、ピアスでしたり、イヤーカフでしたり、1万円台から2万円台のもいろいろあったので、他にもね、選ばれるのもありかなと思うんですけど、まあ、ちっちゃいイヤーカフ1万円のものを2つで重ね付けできるような感じで渡すのも嬉しいのかな。すごいお気に入りで、これはね、結構使いたいですね、これから。次のおすすめは、こちらのね、テロップで出させていただくんですけど、クロエのアルファベットリング。私これ結構ね、ずっと気になっていて、まだ私自身持っているわけではないんですけど、面付きのデザインっていうのはやっぱりすごく華やかですし、ギフトとしてすごく嬉しいかなっていう、デザインなので、今回選びました。アルファベットはスクリーンのあるものからイニシャルで選んだりっていうのもできるので、そういうのも特別感を感じられていいかなと思います。結構ね、アルファベットとかってキャッチーなアイテムなんですけど、クロエがやっぱりすごく上質でいい素材を使ってるので、デザインとしては遊び心があるんですけど、高級感があってバランスとしてもいいアイテムかなと思います。2万5200円プラスタックスでちょっとね高いんですけど、プレゼントでちょっと今回は奮発してもいいかなっていう方とかは、こういうのね、いいかなと思います。次がこちらのノウハウのアクセサリーになります。ノウハウは、私が、ね、YouTube 始めすごい最初の方の投稿でもご紹介してるんですけど、私はイヤーカフを購入していて、今ちょっとすいません、場所を多分実家に忘れたのかな、見当たらなくって、実物がないんですけど、イヤーカフ下につけたり上につけたり、このブランドのイヤーカフは付け方でアレンジができたりとか、あとは形っていうのもすごいバリエーションがあって、例えばイヤーカフにもできるし、リングにもできたりっていうものだったりとか、シンプルなデザインなので、もともと持ってるアクセサリーの上から重ね付けをしても可愛いものが多くて、まあ、種類が豊富なので、今私がおすすめなものをテロップで出させていただいたんですけど、いろいろね見ていただくとすごく楽しいかなと思います。1万6800円と1万4800円ですね。まあ、ただこのアクセサリーがオンラインで販売しているのがほとんど片耳での販売になっているので、片耳でこのプライス、1個つけるだけでもすごく素敵なんですけど、私みたいに別のアクセサリーと一緒につけるのもいいんですけど、ちっちゃい何かとボリュームあるものとかをアシンメトリーでプレゼントするのもいいかなと思います。次が、ヒロタカのアクセサリーです。ヒロタカは実は私はまだ持っていなくて、ただファッション業界の本当に感度の高いなって思う方とかが愛用しているイメージで、実際にね、いつか欲しいなと思っているのでご紹介させてもらいました。今ご紹介したアクセサリーの中でもラグジュアリーの、ちょっとお値段も高めなんですけど、探すと割と1万円台のものとかもあって、その中からちょっとセレクトさせてもらいました。結構ね、大人の女性がつけているイメージなので、視聴者さんの中で20代前半の方とかだとまだ手を出さないようなブランドかもしれないんですけど、一つ参考にしていただければと思ってます。ヒロタカをだいたいつけてる人は、ね、結構集めたものを複数を種付けしてるって、こんな
ちっちゃいのにこんなにお値段するのっていうアイテムとかもあって、すごく贅沢だなとは思うんですけど、すごくいいなと思うポイントは、それだけたくさんつけてもゴージャスに見えないような洗練された華奢なものっていうのが多くて、上質なんですけどカジュアルにも合わせやすいものが多いです。例えばこういうグリーンのパールなのかな、なんて言ったらいいんだろう、グリーンのこの丸の玉がついているものとかもあったりとか、1個ですごく派手っていうよりは重ね付けして楽しめるアイテムかな。色高のねジュエリーを何個もいっぺんに買うっていうのは金額的にも高いかなと思うんですけど、彼女さんがこういうアクセサリーを好きな方とかだったら、一つねその中にアクセントとして使ったりすることもできるので、いいかなと思います。私も欲しいんですけど、なくしちゃったりとか落としちゃったりちょっと怖くてまだ手が出してないんですけど、つけてる人を見るとすごくかっこいいなと思うので、おすすめしたいブランドのアクセサリーです。1万5000円から2万円ぐらいのものっていうのも探すと結構あります。アクセサリーのおすすめ紹介がここまでになりまして、次がフレグランスのおすすめ紹介になります。フレグランスのアイテムって消耗品ではあるんですけど、フレグランスでもインテリアとしてそのまま使えるものだったりあるので、こちらで選んでみました。まず一つが私のお家にも今あるんですけど、サンタマリアのベッラのポプリになります。サンタマリアのベッラはイタリアのフィレンツェにある世界最古の薬局になります。そこからこう代々受け継がれた伝統的なレシピで作られているフレグランスで、サンタマリアのベッラというブランドとしても残っているんです。ポプリって中に葉っぱが入ってるんです。友達とかであればね、このポプリとかをね一つごプレゼントするっていうのとかもよく喜ばれるかなと思います。ポプリはセレクトショップでしたり古着屋さん雑貨屋さんとかでいい香りがするなっていうお店とかは、だいたいこのポプリを置いてるっていうイメージがあるくらい、いろんなお店とかでも使われている香り。こういうまあお皿とかに、はい、こんな感じでね、あ、一応こんな感じですね、ポプリは。で、こんな感じでグラスだったりお皿に入れて使えるっていう、はい、なんか置いとくだけでもおしゃれだし、結構ね香りもします。すごいいい香り、リラックスできそうです。ポプリこれ一つだとお友達とかのプレゼントっていうのにもおすすめなんですけど、ポプリポットっていうのもサンタマリアのベッラの方で販売していて、ポプリポットとかと合わせてプレゼントすると、割とこうポプリが効き目が終わってしまったらまた新しいポプリを入れてっていう感じで、ポプリポットの方を一緒につけてあげるとずっとインテリアとして使えるアイテムになるので、今回プレゼントにいいかなと思いました。ポプリポットこういうのがあったり、売り切れてるのとかもあるんですけど、見てたら陶器製のボールが出ていて、それクリスマスシーズンで、あ、これすごく可愛いなって、こういうなんか絵の部分とかもハンドメイドでやってるみたいなんですけど、お部屋に置くと可愛いし、センスのいいプレゼントだなと思います。この入れ物とポプリを合わせて19,800 円プラス税とかになるので、そういうカスタムとかも結構ありかな。サンタマリアのベッラのお店でしたりお電話で問い合わせると、お好みでしたり予算に合わせてカスタムっていうのもしてくれて、ギフトクリスマスギフトボックスとかも今あるみたいなので、まあ、そういうのでねオーダーするのもいいのかなと思います。サンタマリアボディクリームキャンドルでしたりハンドクリームも私使ってるんですけど、リラックスできる香りだったりとか、まあ、ボディクリームとかだと結構肌に優しいものが多いなっていうイメージはあります。はい、次がこちらのじゃん、ルラボのフレグランスになります。こんな感じです。私はアナザーを使ってるんですけど、もう結構ねこれは使ってこのぐらいなくなっちゃってます。
ルラボはニューヨークのフレグランスブランドで、まあ、フレグランスの中でもラグジュアリーなブランドか、アナザーっていう香り使ってるんですけど、横に書いてある数字が調合されている香りの種類の数になってるんですね。ルラボのラインナップ結構ウッド系の香りが多いなっていうイメージなんですけど、このアナザーは、ロンドンのアナザーマガジンっていうファッションブランドとのコラボレーションになって、ちょっと都会的なイメージで、あえて全て人工的に作られた香料を混ぜてるんです。なので他のラインナップと比べると匂いはしっかり、好みとかもあるので香りは実際に試した方がいいかなとは思うんですけど、アナザーもねファッショナブルなって思うような香りだったのですごく気に入ってます。50ミリが2万円ぐらいなので割とちょうどいいかなっていうのと、プレゼントに選んだ理由は調合してもらった場所と日付、メッセージが入れれるんですね。で、私はここに東京の9月7日のラメグって入れてもらってるんですけど、例えばクリスマスであれば12月25お名前とか彼女へのメッセージとかを入れてもいいのかな。ラベルがね作れるのでそれがいいなと思います。で、アナザーだけはリフィルっていう詰め替えのものが香りの成分の特性もあってないみたいなんですけど、それ以外の香りっていうのはリフィルがあるので、これがなくなったらまた私の香水を買ってここに入れてもらうことができるので、ボトルが香りがなくなった後も使えるっていうのもあっていいかなと思います。私買った時の入れ物があるんですけど、ここにねこっち別に入ってこう入ってたんですけど、この箱にも実は同じようにラベルが貼られていて、こうメッセージでしたり日付がさっきの香水と同じものですね貼られるので、そういう文字が入ってたらねすごく受け取った時に嬉しいかなと思いました。まあ、今回ねファッションブランドの香水じゃなくてフレグランスブランドの香水をチョイスさせていただいたんですけど、フレグランスのブランドの香り割とこうつけた後こうゆっくり時間をかけて香っていくっていうイメージがで、アルラボとかトップからミドルの香りの変化っていうのもすごく楽しめるので、香りが好きな方とかはねハマる方も多くて、ずっとリピートしてる友達とかもよくいるんですけど、気に入る人多いのかなと思います。はい、フレグランスのブランドはここまでで、次が小物のご紹介になります。私まずいいなと思ったのがロエベのアイテムですね。正直いいものが多すぎて選ぶのが難しかったです。今回おすすめするのがバングルになるんですけど、その他にもお財布でしたりこういったマフラーでしたりプレゼントにねすごくいいかなと思います。おすすめするバングルは2種類あって、カーフバックルにゴールドのアナグラムバックルがついてるものと、シンプルにカーフバングルのものがあるんですけど、ゴールドのチャームがついてるのも結構アクセントになりますし、カジュアルなスタイルの方にはシンプルにレザーのみのものもいいかなと思います。プライスがね5万4000円と1万9000円で全然違うので、ここもあるかなとは思うんですけど、すごくね上品なデザインで秋冬のニットとかねすごく合いますし、夏すごい暑い時はレザーなのでつけづらい時もあるかもしれないんですけど、ほとんどのシーズンでつけられるアイテムですごくいいなと思います。まあ本当にねちょうど今のシーズンにピタッとしたリブニットの上からつけるのもいいし、コートの下から覗かせるのも可愛いかなと思います。はい、色もねこういう感じでカーフバングルの方は3色、展開があるのでそれぞれすごくいい色だな思ったんですけど、ブラウンとかはやっぱり使いやすそうですね。ステッチの部分もアクセントになったり幅があるので存在感もしっかり出るし、今のねシーズンのスタイルっていうのにもすごくハマりますね。はい、最後になるんですが、次ご紹介するのがボッテガベネタのアイテムになります。はい、今大注目のブランドでファッショニスタの方々がねこぞってボッテガのアイテムをつけているっていう、こうトレンドみたいになってるような感じではありますが、
オンラインストアでもね、結構人気なお財布とかね、小物、かなりソールドアウトになってるものっていうのも、まあ多かったんですけど、色味によっては残っているものもあったり、あとは店舗によっては在庫があるものもね、あるのかなと思います。やっぱりね、可愛いなと思ったのがお財布で、私もね、次お財布買うなら、まあ、ロエベかボッテガかなぐらいすごく可愛いんですね。ボッテガのミニ財布はコインも財布全部開けなくてもこう取れる形のタイプだったり、ミニ財布だけどカードもしっかり入れる場所があるものになってるのですごく便利だなと思いましたね。ミニマムで上品なデザインなので、あんまりね主張しすぎない感じで長く持ちやすいデザインですし、上品なアイテムなので落ち着いた雰囲気だったり大人っぽい雰囲気のスタイルの方が結構好きなデザインかなっていうのはあります。他にも予算は上がるんですが、こちらのコインパスとかもすごく可愛かったり、あとは予約販売になっちゃってるんですけど、キーリングだったりとかもすごい可愛いので、クリスマスに限らずブランドとしてこれからも注目していきたい素敵なアイテムも多いので、私としてもね、いろいろ気になってます。伊勢丹に行った時とかにお財布見たんですけど、お店に行くとこう内側とバイカラーのものとかもあったりとかして、店限定のデザインだったりとかもすごく素敵なので、ご都合いい方は見に行かれるのもいいかなと思います。はい、こんな感じでね、今回、私のプレゼントのおすすめ紹介だったんですが、皆さんいかがでしたか？まあ、やっぱりね、最初にもお伝えしたんですけど、まあ、皆さんそれぞれ好みだったりライフスタイルっていうのもあると思うので、プレゼントする方に合わせていろいろ探して見つけたアイテムっていうのがやっぱり一番嬉しいと思うので、その中でこう迷われたりする際に私のおすすめっていうのもね、参考になればと思っています。こんな感じで日々ファッションでしたりおすすめなアイテムのご紹介っていうのをやらせていただいておりますので、ぜひチャンネル登録と高評価をして次の動画もご覧いただけると嬉しいです。今日もありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。こんな感じでファッションを中心に私の気になることこれからもどんどん投稿していきますので、皆様ぜひチャンネル登録と高評価をしてご覧になってみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございます。